7番線が途中到着です。7番線下がってください。7番線には北鎌倉、鎌倉方面、逗子行き長い15両編成で到着となります。ホーム中ほど自分続きに、足元、青い番の数字8番、9番はグリーンから2両停車になります。